放送席ヒーローインタビューです。まずは当のヒーロー摂津投手です。お疲れ様でした。お疲れ様でした。今日はしびれるような展開の中で2安打無四球での完封勝利、ナイスピッチングでした。はい、ありがとうございます。今日は大事なマウンドだったと思うんですが、まずどういう思いでマウンド上がったんでしょう。いや、もうずっと調子も良かったんで、同じように投げれば、抑えると思って投げました。1回に小久保キャプテンのタイムリーがあって、その1点を最後まで守りきりましたね。そうですね、まあね、なんとか1点取ってくれたので、しっかり投げようと思いました。先週の試合から中5日で回ってカードの頭を任されるようになりました。まあ、そのあたりでご自身の心の中にも絶対に取らなきゃいけない、そういうような思いがあると思うんですが、いかがですか。そうですね、頭を取るとね、有利に進めますし、まあそのね、任せられた場面をね、しっかり投げるだけだと思ってやってました。そして今日の勝利でハーラートップの13勝目ということになりました。はい、いかがですか。いや、もうね、それはもう、気にしないでね、やってますし、何よりね、チームの勝利が最優先なので、あまり気にしてないです。今チームの勝利という話でありましたけども、首位と今2ゲーム差というところにて戦い続くと思います。2人というのはどうなんでしょう。そうですね、一戦も落としていませんしね、やっぱり、頑張りどこですし、まあ、毎試合ね、しっかり投げていきたいと思います。残り試合に向けて、そして優勝に向けて、最後に力強いメッセージをお願いします。そうですね、本当にたくさんの、ね、応援ありがとうございました。また明日も勝てるように頑張ります。応援よろしくお願いします。まずは当のヒーロー摂津投手でした。ありがとうございました。続きまして小久保キャプテンです。結果的に初回のタイムリーが決勝点ということになりました。はい、秋山監督がラッキーボーイと呼ばれて、ボーイじゃないんですけども、ラッキーマンとしてこれからも行きたいですね。見送ればボール球かなというような球だったと思うんですが、いかがだったんでしょうか。まあそうでしたけど、まあ、飛んだところが良かったし、まあ、今日のスミージの完封でね、やっぱり摂津がうちのエースとして今年独り立ちしましてね、見てて楽しかったですね。それにしても小久保キャプテンの引退表明以来、チームが非常に勝ち星が伸びてきました。このあたりってどうですか。まあまあたまたまでしょうけど、まあ最後やっぱり勝って終わるのが一番いいですからね、まあそのためにゲーム差がもうどんどん縮まってきてますしね、モチベーションも高いし、最後まで来たんですね。まあ、でも今日のね、完封をアシストしたのはね、内川誠一の守備です。彼のあのプレーが完封を引き寄せました。骨が折れてる方がいいボールが来ました。それにしても怪我をしている右手で見事な送球、ファーストで小久保さんも受けられましたけども、やっぱりそのあたりって執念っていうのは伝わってきました。はい、骨が折れてるにもかかわらず、今日からスタメン復帰して、やっぱりこの世界は上手な選手もそうです、大切ですけど、やっぱり強い選手が生き残れると思いますので、彼のその痛みに強いところがね、今日の勝利に結びついたんじゃないかなと思います。これから8月9月という戦い続く中で、本当に一戦一戦負けられない戦い続いていくと思いますが、そのあたりというのはどうでしょう。はい、最後の最後まで燃え尽きて野球人生を全うしたいと思います。本当に福岡全国のファンも小久保さんに有終の美を飾ってほしい、そういう思い、非常にチームメイトも、ね、強いと思いますけども、そんなファンに向けてぜひ最後にメッセージをお願いします。秋には最後必ず笑います。よろしくお願いします。キャプテンの小久保選手でした。以上ヒーローインタビューでした。放送席どうぞ。